こんにちは、ヨギャオ中川です。今日はですね、大工の基礎を学ぶシリーズから実技の敷地継ぎ手の方をやります。今日やるのは鎌継ぎですね。そちらの方をやっていきたいと思います。まずですね、鎌継ぎって実はちょっと種類あるんですね。で、その種類の方をですね、まずご紹介したいと思います。4種類、代表的なのを挙げました。これが鎌継ぎですね。この先っぽだけのものが鎌継ぎと言います。これだけだと先端のここの部分しか上に乗ってないんですよね。なので上からの荷重にちょっと弱いよねというのがあります。でそれを改善したのが次の腰掛け鎌継ぎになります。でこれはこの見ていただくと分かるようにここの部分ですね。15ミリの腰掛けという部分が出ているので上からの荷重に強いというふうに改善されました。ただこれ下ってただくっついているだけですね、ここの部分。なのでねじれに弱いですよねという話になります。それを改善したのが次の目違い付き鎌継ぎというものです。これがこの下にあるこれですね。これが幅が30でここが15ミリなんですが、補助を下場につけることでねじれに強くしましたよと。下もねじれないようにくっついてますっていうような改善をしたのがこの目違い付き鎌継ぎになります。さらに鎌の弱点を改善したのがこの襟輪付き目違い鎌継ぎというものです。でこれはここに溝があるんですね。でこの溝があることによって鎌がですね、こういうふうに目木があった時にですね、こっち側の上の部分何もないので、この穴開いてるだけだとここがこう開いていってしまうと。ここが開いていくとここの鎌の引っ掛けの部分ですよねが浅くなっていくので抜けやすくなってしまうという問題点があります。そこを改善するのにここですね、ここを荻側でここギュッと挟んであげると。ここでギュッと荻側で挟んであげることによってここの目木のですね、この30のここが開いていくっていうのを防ぐという工夫をしたのがこの襟輪付き、目違い鎌継ぎになります。あともう一個特徴としてはここの部分ですね。ここの部分が実はまっすぐじゃないんですよ。ここ滑り勾配といってここがまっすぐじゃなくて少し前に倒れてます。それによってこう入れた時にこうグッと前にギュッとささみ込んでいく、より密着性を上げるというためにですね、ここ滑り勾配といって斜めの勾配がついている、というのが、鎌継ぎの特徴になります。ということで、大きく分けてこれだけの種類があります。イメージとしてはですね、この基本の鎌継ぎというその先っぽだけのものがあって、それを基準に、腰掛け鎌継ぎになって、目違い付き鎌継ぎになって、襟輪付き目違い鎌継ぎっていうふうにどんどんオプションが足していくっていうようなふうにですね、どんどん出世していくという感じになっています。で一番一般的なのはこの腰掛けですね。この腰掛け鎌継ぎっていうのが一番スタンダードとか言いますか、鎌継ぎといったらこれかなという気がします。で今回はですね、この、腰掛け鎌継ぎと、一番奥の目違い付き襟輪付き目違い鎌継ぎの方をやりたいと思います。実際どれぐらいねじれに強くなっているのかというところですね。でこれが腰掛け鎌継ぎです。でこれがこの下がここただくっついてるだけというか面と面でくっついてるだけなので、ねじようと思えばこれだけ動きますと。でそれに対してですね、襟輪付き目違い鎌継ぎの方はこの目違いという補助がここについているので、もうこれずれないんですよね。もう補助入ってるんでずれることがないです。いいのでねじれにもすごい強くなってますし、あとここの襟輪ですね、この扇の方でここの部分でグッと挟んでると、ここで挟むことによって乾燥にも強いよというふうになっています。これだけでもすごい強いですし、これぐらいな、これ腰掛けですね。でもこれぐらい強いんですけど、やっぱ目違いの方が全然一本としてでは使う道具の方を紹介したいと思います。基本的には大工の基礎を学ぶシリーズで使いますといった道具の中でやりたいと思います。追加で使うのはこれですね。この小さいカンナとこの折りたたみ式のノコギリ、この2つがあると便利かなという感じです。使うのは 42mm と 24mm と 9mm ののみが3つ。あとは切り先が 27mm と 9mm、違うわ、13mm です。あと弦ノーとノコギリですね。縦引きと横引きです。あと墨付けで使うのが、大きい差し金と、あとボールペン。これが 0.28 のすごい細いやつです。で、やりたいと思います。はい。では、目木の方から書きたいと思います。胴付きの線を書きます。で、そこから、
150と75ですね。はい。150と75。はい。で、次に芯を書きます。はい。52.5。54ぐらいかな。54、52。はい。で、この芯ですね。芯から30、金1枚分ですね。差し金1枚分を左右に書きます。で、次にここですね。この交点とこれとこれ。この先端の交点とこことこれ。で、まずここですね。差し金をこのように斜めに当てます。こういう感じですね。斜めに当てます。で、この斜めの角度で線を引きます。で、反対も同じですね。はい、ここで斜めに線を引きます。滑り勾配が5ミリなので、ここですね。ここの75のところから、前に5ミリた線を描きます。90度回して、まずこれですね。半分ぐらいまで下げます。で、上から50、上から50。はい。で、回して、先ほどと同じように、上から半分よりちょっと先。これは下から半分よりちょっと上から50。上から50。はい。で、下刃に回して、この2つの線を結びます。はい。ここが穴になりますよと。はい。これで釜の目木の方は完成です。で、次に扇ですね。扇の方はこっち側に書きます。先端、さっきと同じように150と75と、0ですね。はい。はい。はい。頭から75と150ですね。75。で、芯を書きます。52.5。52.5。はい。で、こっち側が根元になるので、ここに金1枚ですね。はい、書きます。で、先ほどと同じように、この3点ですね。で、斜めに線を引きます。いいですね。で、また、滑り勾配の5ミリですね。これが、90度回して、これですね。まず下半分よりちょっと
出て、これですね。で、上から50。上から50。こっち側もですね。で、頭の方ですね。釜の一番先端の隅も下ろします。で、これも上から50。で、線を引きますと。あと、滑り勾配の先端の50ミリのやつを、これですね。50ミリじゃなくて5ミリですね。滑り勾配の前に5ミリ出した線をここに前に出します。で、これを斜めに結ぶと。これと、これですね。このような斜めの線を引きます。はい、でもう一回回して、半分よりちょっと下までと、下よりこっち側は下側にですね。あと、頭の隅の下まで下ろすのと、滑り勾配ですね。滑り勾配の方、50ミリぐらいのところに書いておきます。で、上から50。上から50。で、線を引いて、これですね、滑り勾配とこの75の線を結んであげますと。はい。で、これが滑り勾配になります。で、回して下刃。この線と下刃の胴付きの線を結びます。はい。はい。これで墨付けは以上です。